陽子です。皆さんこんにちは。伊予鉄グループでは愛媛県内の小学1年生の方に土曜、日曜、祝日の電車やバスおよび伊予鉄高島や大観覧車くるりんが1年間無料となる伊予鉄小学1年生パスポートというのを毎年配布しています。これはこれからを担う子どもたちに公共交通に慣れ親しんでもらおうと2016年から発行しているものです。今回は残念ながら新型コロナウイルス感染拡大防止のため贈呈式は中止となりましたが、もうすぐ小学1年生の皆さんの手元に届くはず。お休みの日に小1パスポートで電車やバスを使ってお出かけし、愛媛にたくさんの笑顔が広がると伊予子はとっても嬉しいです。今後も YouTube でも皆さんにいろんな情報をお届けしますので、チャンネル登録お願いします。